こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はツーラー間でツォンガパの修行道の3要素の法話を説かれました。ダライラマ法は石破茂新首相の就任を祝福されました。ダライラマ法はジミカータ元アメリカ大統領の100歳の誕生日を祝福されました。ペンバシン主席大臣はウトラカンド州とシルモール地区での公式訪問中、チベット人コミュニティと政治・文化的問題について対話しました。中央チベット政権はマハトマ・ガンジー生誕155周年を祝いました。元政治犯のトゥティン・イシシがチベットで亡くなりました。ジン・マッガバン下院議員は、世界はチベットの人々とダライラマ法のような指導者をこれまで以上に必要としていると述べました。チベット亡命議会代表団はベルギーでの人権擁護活動を終了し、欧州議会議員と会談しました。チベット政策研究所とダライラマ高等教育研究所は、新たな了解覚書を締結し、パートナーシップを更新しました。カマシンゲ代表は人類研究所の創立50周年記念式典に出席しました。チベット情報局と中国共産党政権犠牲者連合は、中国の建国記念日に対抗イベントを開催しました。今週月曜日、ダライラマ法王はダラムサラのツーラ間で台湾からの信者1300人を含む7000人の仏教徒を前にツォンガパの修行道の3要素に関する法話を説かれました。法は教えの中で修行道の3つの主要な側面、利俗、菩提心の覚醒、そして空性に対する正しい見解が精神的な進歩に不可欠であり、利俗だけでは悟りに到達することはできず、菩提心と知恵が伴わなければならないと説明されました。法はまた、これらの教えが理性と論理に基づいているため、世界的に注目を集めており、チベットがそれを守る役割を果たしていると強調されました。今週火曜日、短い法話の後、台湾からの信者グループがダライラマ法王に教授の祈りを捧げました。今週水曜日、ダライラマ法王はダライラマ法庁のウェブサイトに掲載された書簡の中で、日本の新首相である石破茂氏に祝意を表しました。法王は思いやり、宗教間の調和、核兵器を含む武器のない世界を促進するための取り組みに対する日本の関心に感謝の意を表明されました。また、日本の近代化と世界平和への取り組みにおけるリーダーシップを評賛し、特に世界が不安定な時代においては、平和を育み続けるよう石破首相を激励しました。法王は最後に石破氏が日本国民の願いに応え、より思いやりのある世界を築くために成功を収めることを祈られました。また今週火曜日、ダライラマ法王はジミカータ元大統領に100歳の誕生日のお祝いの書簡を送り、感動的な偉業と形容され祝福されました。法王はカタ元大統領の善行をこれまで称賛してこられ、他者の利益のために常に気を配り続けていることに感謝していると述べられました。ペンバシン主席大臣はウトラカンド州とヒマチャルプラディ州のチベット人居住を訪問し、住民と政治的・文化的重要な問題について話し合いました。また中国がチベットをシーザンに置き換えるなど、宗教・文化施設を閉鎖してチベット人のアイデンティティを消し去ろうとしていることについても言及しました。主席大臣はチベット文化と言語の保存の重要性を強調し、現在進行中の人権擁護活動やチベット中国間の対話で直面する課題を強調しました。主席大臣はプルワラ、ポンラ、ドゥグユゲリン、ハバルブ、マンドワラ、ツリントゥンドゥンなどのチベット人居住地の訪問しながら、チベット亡命コミュニティの回復力を評賛するとともに、チベット人に対し困難が増す中であっても、自らの伝統を守るよう促しました。
また中央チベット政権のデジタル化への実行についての最新情報を伝え、中国によるチベットの水資源の搾取への懸念を表明し、住宅、教育、文化保護における現在進行中の取り組みの概要を説明しました。また、チベットの自決権を認めるアメリカのチベット中国紛争解決促進法など、国際的な立法措置の進展についても言及しました。これらの訪問を通して主席大臣はチベットの若者が文化的アイデンティティを維持し、特に中国の歴史的歪曲を鑑みて、チベットの大義を国際舞台で推進する役割の重要性を強調しました。主席大臣の訪問は中道政策と亡命チベット人への中央チベット政権内閣の公平な正義の公約を強化するものとなりました。9月29日、ペンバチン主席大臣はサキャソーインを訪れ、亡命チベット議会議員やサキャソーイン、ノールソーイン、コンカルソーイン、タルソーインの長、サキャ大学の学長、サキャニソーインの院長らに歓迎されました。その後、主席大臣は第42代サキャトゥンジラトナウェジラリンポチェ及び第43代サキャトゥンジギャナワジラリンポチェに謁見しました。今週水曜日、中央チベット政権の指導者及び幹部職員たちがガンジン基準に集まり、非暴力の象徴であるマハトマ・ガンジーの生誕155年を記念するガンジージャヤンティを祝いました。このイベントには、文部省のタラムトマ・チャンラ大臣、情報国際関係省のノジルマ大臣、関西役のラパイ・ギャンゼン氏、または中央チベット政権の各直教や幹部職員が出席しました。タラムトマ・チャンラ文部大臣はメディアに対し、ガンディの教えと非暴力の原則の普遍的な重要性を強調しました。元政治犯のトゥテンイシー氏が9月28日にチベットのタサで亡くなりました。トゥテンイシー氏は1950年にマドグンガル郡のガマダジャで生まれ、14歳まで学校に通った後、自宅の農業で働きました。1992年、4人の仲間と共にチベットの旗を掲げ、独立を求めるスローガンを唱えたため逮捕されました。石氏はドルチ刑務所で15年の懲役刑を言い渡され、2007年まで服役しました。中央チベット政権は石氏の家族に哀悼に意を表し、より崇高な領域への再来に祈りを捧げました。9月29日、マサチューセッツ州地域チベット協会は、ありがとうジン・マッガバン議員と題したイベントを開催し、マッガバン議員のチベットと法への献身を称えました。イベントでマッガバン議員は、チベットコミュニティの回復力と国際的な影響力を評賛し、今日の否定的な状況に対抗するためには、愛、尊重、喜びといったチベットの価値観の重要性を強調しました。また、世界中のチベット人との出会いに触発され、議会でのチベット支持への公約を再確認しました。But look, I woke up this morning and I turned on the news, and there's just so much turmoil and so much chaos, war and violence and destruction. I couldn't leave the news on for very long because it was so depressing. And the reality is, none of that is preordained. None of that has to be. So much of that is taught, is passed on from generation to generation. And what we need to do is figure out a way to teach people an alternative view. And that's what I really admire about His Holiness and about the Tibetan culture so much, because it is about unity. It is about respect. It is about love. It is about joy. It is about contentment and happiness. And to me, that's the kind of world I would like to see. ペンバスリン出席大臣もまた、個人的な犠牲を顧みずに、チベットのために変わらぬ支援を続けているマッガバン議員に感謝の意を表しました。9月29日17期チベット亡命議会議員であるテシ・トゥンルプ氏とリンジ・ルンルプ氏はベルギーの公式訪問を開始し、チベット事務所代表者と面会し、カマスナム・ギャズリンチベット仏教センターで公開講演を行いました。代表団はベルギーで活動を続け、エルス・バンフ議員や欧州外交庁の職員と面会し、中国の支配下におけるチベットの人権状況について議論しました。
また、チベットの苦境を強調した欧州連合の最近の国連人権理事会への声明を称賛と感謝の意を表しました。ベルギーのカール・ワン・ルエ上院議員とも面会し、ルンタ協会やチベット国際キャンペーンの活動家たちとチベットに関する意義を高めるための議論を交わしました。今週火曜日、代表団はフランス、オーストラリア、リトニア、ルマニア、ドイツの欧州議会議員と面会し、チベットの状況について説明し、国際的な支援の重要性を強調するとともに、欧州連合にチベットに関する決議を採択するよう促しました。9月30日、チベット政策研究所とダライラマ高等教育研究所は、ダラムサラにおいてこれまでの5年間の協定満了に伴い、新たな了解覚書を署名し、協力関係を更新しました。この MOU として知られる了解覚書は学術交流、共同研究、チベット研究を促進することを目的としており、教員と学生の交流プログラム、会議、研究出版などが計画されています。協定はチベット政策研究所のダワツリン所長とダライラマ高等教育研究所の学長であるテンジンパーサン博士によって署名され、両校のパートナーシップはさらに5年間継続されることになりました。9月26日、チベット事務所キャンベラのカマシンゲ代表は、クイーンズランド州ユドローで開催されたチェンレズィ研究所の50周年記念式典に出席しました。シンゲ代表はダライラマ法からのメッセージを読み上げ、法は研究所に祝辞を述べるとともに、ブッダの教えに関する深い知識と現代の教育や科学を組み合わせた21世紀の仏教徒となることの重要性を強調しました。また、ホスピスプロジェクトを含む研究所の社会への貢献を評賛し、今後の成功を祈られました。チェンレズィ研究所は1974年に設立されたオーストラリアで最初のチベット仏教センターです。今週火曜日、チベット情報局は中国共産党政権の犠牲者を支援するニュージーランド及びオーストラリア連合と共同で、中国の建国記念日である国慶節に合わせ、シドニー市庁舎で反対イベントを開催しました。このイベントでは写真展や集会が行われ、中国の民主活動家、香港人、チベット人、法輪功の実践者、ビータグオーストラリアなどが集まり、中国共産党統治下の問題を訴えました。中国連絡官のダワサモ氏はチベットにおける中国国営の寄宿制学校を批判し、それはチベット文化を消し去るための道具であると強調しました。元中国外交官のチェン・ヨリン氏はオーストラリアに対してマグニツォキー法を利用し中国の人権侵害を行っている官僚に制裁を科すよう呼びかけました。イベントは政府に対して即時の行動を求める呼びかけで締めくくられました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。